はい、2階船町店です。本日、夕方の出来たて販売といたしまして、イワシフライとなっております。ただいま出来たて、サクサクとした衣と、身の厚い、イワシが大変よく合いますイワシフライ、また試食販売もやっております。ぜひとも、この機会を、ご利用くださいませ。1枚が、130円となってございます。ただいま揚げたてです。ぜひともどうぞ。